18歳以下のバスケットボールリーグアンダー18日清食品リーグが来月新たに開幕します。リーグは全国の強豪校を集めたトップリーグと地域ごとのブロックリーグに分かれ、そのうちトップリーグ男子に参加する日清市の中部大学第一高校バスケットボール部では開幕に向けハードな練習が行われていました。去年のインターハイを制した勢いそのままに全国の強豪8チームが総当たりとなるリーグ戦で初代王者を狙います。8校だけなんで選ばれたことを嬉しく思いますし、優勝できるように頑張りたいと思います。このほかトップリーグ女子には愛知県から安城学園高校と桜花学園高校が参加します。